じゃあ次これやってみましょう。92年に開発されながら日の目を見なかった幻のアクションです。女神の力でパズルの姿となった太郎と花子は悪魔のデビューを避けながら天使 P を救出します。二人協力の対戦プレイ、どちらでもお楽しみいただけます。アクションゲームか。はい、文字は皆さんの方で読んでいただければと思います。僕読むの遅いんでね。こんな姿なの？デビ P、 デビと P。 スタート。なにこれ、アクションじゃないんや。なにこれ、どういうあれ。え、なにこれ、どういうあれなんよ。あ、こうやってやるんか。あー、なるほど、ブロック崩しに近い感じなんや。あ、しまった、ブロック崩しみたいな感じか。これでクリア。めっちゃシンプルやな。どうすんのこれ。あ、狭くなっていってる。これね、左右にしか動かせないんですよこれ。あ、そういうことか。これはわからんわ。これ AB ボタンでこう上の方動かせるんですね。コンテにあるんですね。こうやってやるのか、 AB ボタンで。あれ、ぶつけられへんやん、さっきみたいに。なんつうのかな、これを、これでいいのか。
あと1体。おお、ギリギリクリア。また上のあれか。また天使を捕まえるやつか。当選もすりゃいいってことやね。とりあえず、あ、下のあいつらもやらなあかんねん。悪魔たちもこれで忙しいな。めっちゃ忙しいな。両方やるのはちょっと難しいですよね、これ。上か下かどっちかをやる方がいい。両方はちょっと無理ですよね、忙しくて。でも29もあんの、まだ。これは無理でしょう。天使も助けながら悪魔を倒していくみたいな、両方やるのもかなりかれテクニック的にむずいな、これ。はい、じゃあ終わります。はい、なるほどね。あれセットじゃなくてメニューに戻るですよ。はい。